はい、こんにちは。マイチャンネル、マイハルです。え？ああ、そうなんですよ。今日はね、ちょっと、エジン君いないんですけど、いやでも全然寂しくはないですよ。はい。はい、ということで、今日はこちらですね。バッファローの無線なんですね。WZR-S1750DHP です。はい、こちらですね、1ヶ月ほど前にですね、バッファローさんから、モニターをしていただけませんかということでお送りいただいたものですね。ね、無線LANといったらですね、私はですね、かなり、これまで苦労してきております。というのはですね、このうちのね、ちょっとレイアウトの問題があって、ちょっと若干うちね、縦長なんですけども、その真ん中にですね、炊事場があったり、お風呂があったり、おトイレがあったりと。で、ここ、ちょうどね、あの無線LANのルーターを置いてるところと対角線上にあるので、電波が届きにくいっていうのがあったんですね。で、前使ってたバッファローさんの、ルーターだと、まずこの部屋は届かなかった。去年変えたのかな？タイムカプセル、アップルのタイムカプセル。これだと届いてたんですよ。届いてたんですけど、なぜか途中から届かなくなっちゃったんですよ。これよくわかんない。多分混線してたんだと思うんですね。他の、このマンションの他のフロアの電波と混線してて、ここまで届かなくなっちゃった。途中で乱れちゃったのかなっていうのがあって、ここだとですね、届かない。でも、ここに置くと届くっていうですね、そんなね、微妙な違いで、電波にね、違いがあってですね、かなり、苦労しておりました、これまで。で、このバッファローさんの新しい無線 LAN ルーターをですね、1ヶ月使わせてもらった感想としては、電波はですね、間違いなく強いです。これまでのどのルーターよりも強いですね。ここに置いといてバッチリ届くし、この状態で動画アップロードして、本当に2、3分で終わっちゃうんですよね。これはね、びっくりした。こっちの方ではちょっと比較はね良くないのかもしれないですけど、そんなことありえなかった。こっちでアップロードしてると同じファイルでも10分20分かかったんですけど、こっちだと2分くらいで終わっちゃうんですね。まあ相性の差とか、ね、この規格の違いもあると思うんですけども、こちらのですねルーターは 11AC というですね Wi-Fi の高速規格、これに対応してますので、 iPhone 6以降だとですねこれが受信できるので、高速にですね動画とか視聴できるというものでございます。それでなぜこのルーターをモニター用にお送りいただいたかというと、なんかねパパの愛情ルーターっていうらしいんですよ。なんでパパの愛情ルーターかっていうと、この写真のバックアップキット、これがついてるんですね。で、写真区っていうアプリが入ってれば、このですね USB メモリー、これに iPhone の中に入っている写真をどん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 バックアップしてくれるというものなんですね。はい、箱の裏にこんな風に書いてあるんですが、iPhone などの写真を100分の1に圧縮と。で、これはアプリ内で圧縮するんですね。なので、一回ですね、バックアップ、このルーターにバックアップ取っちゃえば、iPhone 内の、カメラロールに入ってる写真を全部削除したって OK と。100分の1に圧縮された写真は、この写真区ってアプリの中に入ってますんで、こっから見ることができますね。まあ、そんなですね、機能が入ったルーターなんですけれども、今ですね、物がございません。実際使ってるからね。はい。写真を撮ってありますんで、こちらをご覧ください。デザイン的にはですね、なかなかかっこいいですね。前使ってたバッファローさんのルーターだと、上にね、アンテナがついてるものがあったんですけども、これはついてません。AOSS ボタンとか、その他ですね、アイコンが光っておりますね。で、バッファローのマークも光ってます。デザインもね、なかなかいいですよね。側面がですね、マットな感じになってますので、肌触りもいい感じです。と、まあ、こんな感じなんですけども、実際ですね、アプリの方見てみましょうか。はい、ですね、ちょっと iPhone の電池がですね、5% しかないんで、やっぱり行きたいと思いますね。まず写真区のアプリを開きます。で、これがアップロード画面ですね。自動的に私はですね、Wi-Fi につながっていれば写真がアップロードされるというような設定にしてますので、今アップロードしたみたいですね。それで左側のですね、メニューボタン。これでアップロードした写真。この N スカイウォーカーアンダーバー iPhone。これ私ですね。はい、こんな感じで出てきますね。ちゃんと日付ごとにですね、サムネが分かれております。これダースマイチャンネルがありますね。はい、こんな感じで、いろいろ分けられてるんですが、ちょっと旅行に行った時の写真を見ましょうか。こんな感じですね。はい、これ見た感じだとですね、やっぱり100分の1に圧縮されてるので、かなり汚いですよね。
で、ここでオリジナルのボタンをタップすると、これもオリジナルのファイルを見ることができます。左下のボタンを押せば、カメラロールにもう一回戻してあげることができますね。で、このアプリが素晴らしいのはですね、外出先からでもですね、この、保存した写真をダウンロードできるということですね。それが大変便利かな。一回同期を取ってしまえば iPhone の中に入っている写真は一回削除しちゃっていいんですね。はい、そんなわけでですね、バッファローさんの、Wi-Fi ルーターをちょっとモニターで使わせていただきました。かなりいいと思います。ちなみにこちらに記載されておりますが、推奨利用環境はですね、戸建てで3階建て、マンションで 4LDK、利用人数6人までということですね。それでこのタイムカプセルはどうするんだと思いでしょうけれども、これはですね、せっかくなので、これね、 2TB のハードディスク入ってるので、この部屋のここまでバッチリ電波が届いてるので、もうこれを中継機にしようかなと思います。はい、ということで今回はですね、バッファローさんからモニター用にお送りいただきました無線ルーターエアステーションの WZR S1750DHP でした。